どうも、こんばんは。カズチャンネルのカズです。本日もですね、使用レポートとなりますけども、今回はですね、約2年ですね、2年経たずしてちょっとアレな状態になってしまったので、約2年レポートでございます。はい、今回のレポートはですね、じゃーんと、ナミさんマウスパッドでございますね。約2年使用させていただいております。まずこちらメリットを言いますとですね、この広い、ここはですね、幅が広いんでございますよ。約ですね、20センチぐらいございまして、この、いくらですね、これを激しく動かしても、ここからですね、飛び出すことはないと。またこちら、材質もですね、布ですね。だからですね、手触りがすごくいいんですよ。夏場暑い時もですね、汗を吸ってくれて、特に変な感じがしない。またですね、疲れた時は、ナミさんが私を癒してくれる。またこちらのですね、手首置きですかね、これも素晴らしいんですよ。こう置いて全体をですね、フィットする。優しくフィットしてくれます。パソコン業されてる方はですね、腱鞘炎になる方いっぱいいらっしゃると思うんですけども、僕はですね、1日12時間とか14時間触っていても、全然なりません。それはですね、このナミさんの胸じゃないや、手首置きが、僕の関節を守ってくれてるんだと思います。ただですね、ここからちょっとね、いまいちなポイントの方入ります。やっぱこちら布製ということもですね、前も言いましたが、このようにですね、黒ずんできます。で、こちらもですね、もうなかなか素晴らしい黒ずみ方しておりますよね。もちろんですね、ちゃんと僕、適正な使い方しかしておりません。ちゃんとした適正の使い方ですね、それ以外の使用はなしでこのような状態となってしまいます。まあ、夏間はですね、どうしても汗をかいてしまいますので、まあ、こんな感じになってしまうのでしょうか。そしてですね、もう一つ、いまいちなポイントで、もう寿命と言いますかね。ですね、これはちょっとひどくなってきましたよ。ですね、実、ナミさんですね、シリコン使ってました。それのせいですね、これ結構ね、粘り気がすごいんですよ。だからですね、ちょっとここら辺一体ですね、にちゃにちゃ、もうにちゃにちゃになってしまいましたと。いやー、ついに来てしまいましたねー。まあ、色ともにですね、もう確かに寿命が来たんだと思います。いやー、残念だなー。いや、でもね、2年間ですね、僕の手首を守ってくれたこのナミさんにはですね、もう感謝しかありません。もちろんですね、次に買うマウスもこういう形のものにね、したいなと思っております。やっぱりですね、これ使い心地、見た目は置いといて、使い心地はですね、最高にいいんでございます。まあ、こんな感じで約2年レポートを、お伝えしたんですけども、いかがだったでしょうか。どうしてもですね、私の動画から、伝えることができないんですけども、これ使わないとわからない。本当にですね、これ。使いやすい、最強のマウスパッドだと思います。またこちらですね、下の方にリンク貼り付けておきますけども、こういった関連商品ですね、いくらでもございまして、価格がですね、だいたい1800円前後となっております。もしですね、今現在のマウスパッドがちょっと使いづらいなということであれば、こちらのですね、こういう、ファンファンな、マウスパッドをおすすめいたします。以上、約2年、マウスパッドレポートでした。いやーよくね、2年頑張ってくれたと思います。ほんとですね、この子のおかげでですね、すごい快適に仕事させていただけました。ただね、次どれを買おうかね、すごい悩んでおります。どうしてもね、この形だと、こういう感じのね、キャラクターがついてくるんだよね。もちろんこれ公式グッズでございますよ、公式グッズ。ほんとね、みんなもね、仕事場でぜひ使ってほしい。結構ですね、私の周りもですね、これ、買い求めた方多かったんですよ。そしてみんな言うのはですね、使いやすい。本当にこれ、星5つの素晴らしいものでございます。ではですね、今回関連動画といたしました。昨年のですね、1年使用レポート、こちらの方に貼り付けておきます。またですね、こっち、なんかちょっと秘宝ですね、秘宝情報の方、こちらに貼り付けておきます。また今回ブログの方も書いておりますので、より詳しく知りたいという方はですね、ブログの方も合わせて見てみてくださいませ。最後にこちら、カズチャンネルでございます。こんな感じでですね、1年使用レポート、2年使用レポートとやっております。もしよろしければ、こちらの方からチャンネル登録をよろしくお願いいたします。ではまた次の皆さん、お会いしましょう。